お父さん、お父さん、お父さん、起きてよ。パパ、どこだ、ここは。お前は一体。僕だよ、お父さん。じゃあ、お前が北斗なのか。うん、そうだよ、お父さん。お父さん、お父さん、会いたかったよ、お父さん。お父さん。あ、ちょっと待ってくれ、北斗。落ち着け、な、どう。タケミャン。お、ココ。なんだ、すっかり元気になったみたいじゃないか。うん、痛いとこどこもないよ。そうか。作戦は見事に成功したってわけだな。よかった。お父さん、お父さん。はい、ストッピング。どうして？なんで拒絶するの？その質問に答える前に一つ聞きたいことがある。何？俺はどれぐらい眠ってたんだ？1日か2日か？まさか1週間ってことはないよな。その反応から察するに1週間以上なのか。1ヶ月。3ヶ月かな。嘘だろ。じゃあ何か。俺は夏を通り越して秋まで。今日は5月7日日曜日、ゴールデンウィークの最終日だよ。なんだよ、脅かしやがって。結局あれからまだ数時間しか経ってないってことか。お父さん、驚かないでね。落ち着いて聞いてほしいの。実はタケピョンが眠ってた時間は、17年。抱えて海に潜るなんて正気の沙汰とは思えないわ。しかも水深119メートルの海に潜るなんて。北斗、知らないの？この世界には潜水艇という素晴らしく安全な海中航行用の船が存在するのよ。どうして一声かけてくれなかったの？あなたはバカ、生粋のバカ、史上最大級の大バカ野郎。まず間違いなく父親の遺伝ね。
おはようっていい言葉だよな。しっかり起きて頑張らなきゃなって気持ちになるんだ。うん、そうだね。じゃあココも、おはよう、たけぴょん。ああ、おはよう、ココ。じゃあ僕も、おはよう、お父さん。おはよう、息子。息子？そんなもん俺にはいないんだ。娘もいるよ。勝手に増やすなよ。じゃあ何か、俺はこの歳で二児の父親だってのか。そうだよ。だってそうなんだからしょうがないじゃないか。ね、ココね、ホクタ。